もう一回吹くもんね。あ、そうだわ、ごめんなさいね、持ってこいって。今日はチュールを2本、昨日は昨日もチュールを2本。昨日がチュール、チュールが大好きで、うん、それ以外はチュールしか食べない。そうなんですよ。チュールってダメだよね。チュールとさ、ドライを混ぜてもドライだけ残します、うん、で、パンのふやかしたのも、昨日はパンをふやかしたのを、パンはあんまり良くないな。あ、本当ですか。なんかふわふわしたものを食べさせようかな、うん、それをちょっと食べたんですよ。え、ちょっと手袋、はい、じゃあかるよ。はい、ごめんね。ザル485減ったね。減ったね。この間4.9 100g 減った。はい、どうぞ。実はまだあるかなと思って。呼吸数を数えます。スタート。30回まで忘れちゃいます。ギリギリ、うわ、30回、40回とかね、50回は多いです。ただね、ワンちゃんは興奮するとさ、パンピングするじゃないですか。パンピング、パンピング、あ、はいはいはい。今回はまあそれはしないんだけど、そうですね、パンピングはまあそれは正常です。熱が 39.7、 いっぱいバタありますね。前だが 40.1 かな。で、最初に行かなくて、最初に来た時は 9.9 ですよね。うん、だから下げ熱剤下げらなかったってことですかね。まあ、下熱剤もね、そんな、うん、2日も効いてないですよ。24時間ぐらいですね、効いてる。嫌だね、嫌だね、ちょっとお腹嫌だね。なんか痛いね、お腹触ると嫌だ、うん、今日も一応チューブは食べた。6時に。あ、朝、夕方のさっき。あ、今食べたで、吐き戻そうとしないから、あの、2本食べたんですか。2本と、うん、そうそう。2本っていうか、あの、こういう大きめのやつをね、あるんですよ、稲葉の。稲葉のチューブですよね。はい、それは高齢用のやつ。14歳からってやつ。で、朝はうんちしたし、食べたものはうんちしました。私、YouTube 見ました。自分、うちのワンちゃんの。あ、見ました。はい、ありがとうございます。声も入ってるから、私気をつけなきゃ。はい、じゃあね、ちょっとこの時間から検査はできないから、そうです、もう一回点滴してさ、はい、ちょっと、そういう鎮痛剤とか、はい、一応動かしくするとかね、できる範囲のことやってください。で、先生とか明日お休みですもんね。そうですね。だから、あの午前中の10時から11時ぐらいまではいます。ああ、でもまあ、一日休みて、はい、で、まあ、あんまり芳しくなかったらさ、あの、木曜日でもさ、一回、もしよかったら、ちょっと費用かかっちゃうんだけど、全身検査受けた方がいいですね。木曜日ここへ来てですね、うん、はい。で、その時はもう朝食べさせないですけど。あ、はい。水は飲んでいいです、はい、で、夕方までお預かりして、検査の治療をする。あ、から、あれは持ってきます。持ってください。ごめんね、ちょっと作っとくんですね。